小室圭の披露宴がやられると話がありました。それに呼ばれる人物、これが女性セブンが、ね、候補を挙げております。まあ、なかなか面白い話がありまして、この辺を掘っていけばいろんなつながりが見えてくるんじゃないのかなと思っております。面白い写真を持ってきましたのでシェアさせていただきます。披露宴の計画を聞きつけた総領事館は、セキュリティ上の観点から不特定多数の人が行き交うような場所は避けて、総領事館とパイプを持つザ・北のホールニューヨークを使ってほしいと打診した。北のホテルは麻生さんであったり各界の著名人が使っております。大坂なおみであったり、テイストの有名プレイヤーであったり、あとは小泉進次郎とか、まあ、その辺が使ってるわけです。で、ザ・北のホテルニューヨークは開業50年の高級日系ホテルで、政府御用達といえるほどニューヨークを訪れた日本の VIP が利用する方が多い。2015年には皇太子だった天皇陛下が国連の水と災害に関する特別会合などに臨席するためにニューヨークを訪問した際にザ・北野に宿泊されている。岸田文雄首相が国連総会へ出席するためにも訪米した時などにも滞在したと。で、近年ニューヨークを訪れる日本政府要人の宿となっている。時期によって変動しますけど、11月下旬のホテルの宿泊料は定員2名だと約5万7千円の部屋からもっと高いですよ。6万5千円とかだと思いますけど、9万円ほどのジュニアスイートルームもあると。いや、もっと高いでしょう。12万とか14万とかありますよ。今年6月からはプリンスホテルグループの傘下に入り、来週まで施設のリニューアルを順次行っている。このホテルは北野さんっていう方が社長なんですけども、今回新しい話、北のホテルには前述の通り帝国ホテルからスタッフが出向して総領事館ともパイプを持っているらしいです。まあ、そこをおすすめしたんでしょう。宮内庁幹部 OB も席を置くこの帝国ホテルは、これまで皇室の行事を定期的に担当してきた。で、その流儀を理解する北のホテルであれば、元皇族の結婚パーティーも安心して任せることができるでしょう。北のホテルに帝国ホテルの職員が出向している。その帝国ホテルっていうのは宮内庁の OB 幹部とかがいたりしている。流れを組む帝国ホテルのスタッフが北のホテルに行ってるってわけです。一般人にも関わる皇族扱いされるんでしょうか。今年6月、北のホテルは西部プリンスホテルズとの提携を発表している。23年4月は北のホテルの開業50周年を前にザ・プリンス北のニューヨークとしてリニューアルオープンされるらしいです。ホテル側としても光栄なんではないでしょうかと記事が書いてあります。どちらかといえば風評被害の方が多いと思いますが、で、ホテル側としても元皇族の眞子の結婚パーティー会場として使ってもらえるなら光栄でしょうと。2人の会がこけら落としになる可能性もあると。ただそれほど大きなパーティー会場があるわけではなくて、招待者はかなり絞り込まれるんじゃないかと。かなり非公開でやられると思います。ただ非公開の中でくれる人物はかなり大物になってくるんでしょう。なかなか面白い名前を候補に挙げております。なんと佳代さんも含まれていると。これも衝撃ですけどね。前日の動画の通り、佳代さんは渡米の準備を進めている。で、小室さんの相談先はニューヨーク総領事館の職員です。ニューヨーク総領事館が小室佳代さんの手配をやってるんじゃないかと。税金でやられてるわけですから、税金で小室佳代さんのホテルが決まるんでしょうかと。小室の留学にあたって経済的支援を続けていった日本の弁護士事務所所長大子さんも候補に上がってます。これまで2人を支援してきた人物が出席するだろうと隠された招待者リストにある名前、あとは眞子が無償で働いているメトロポリタン美術館、そしてジョン・ティ・カーペンターさん、パイプ役です。ニューヨーク総領事はですね、確実でしょうと。森美希夫さん、最近、ね、森美希夫さんとニューヨークのテンプル大学写ってる写真がありました。奥野さんところの外国人弁護士であったり、小室さんの指導教授であったり、外国人のコーポレートガバナンスを教えている指導教授であったり、小室圭さんの留学を助けたとされている TA 弁護士、テンプル大学、奇妙なつながりがあるように、見えなくもないなと僕は思います。なかなか面白い名前を挙げてるわけですね。名前というか組織ですね。これは後々掘ろうと思うんですが、かなり掘りがいがあるんじゃないのかなと思ってますけども、メットの日本美術の買い付けに関わっている秘密結社のような財団の幹部、メアリーバーク財団とかじゃないですよね。メアリー&ジャクソンバークっていう方が、まあ、いらっしゃったんですよ。メアリーバークっていう人は日本美術品をものすごいコレクションしてる人なんですよ。それがメトロポリタンに寄贈されたわけです。写真見てもすごいわけじゃないですか。これを集めるっていうのはなかなかですね、ご本人の力だけでは無理なんじゃないですか。いわゆるコネがないとこんなものは集められないでしょ。ちなみにこういう写真があります。興味深い写真です。右にいる方、美智子様ですよ。非常に怪しい写真だなと思いますけども。
1994年の話。もうメアリー・パークスは亡くなってるんですが、クリントン大統領夫妻による天皇夫妻のためのホワイトハウスでの晩餐会、メアリー・グリッグス・バークに挨拶する美智子皇后と、バーク財団のホームページにバッチリ貼ってあります。こういう風な財団もちょっと怪しいなと思ってくるわけです。バークさんは1960年代から日本美術の収集に取り組んできたと。1972年にバーク財団が設立された。日本美術品を寄贈したりしてるわけですよ。メアリー・グリックス・バークは2012年12月8日にニューヨーク市マンハッタンの自宅で96歳で亡くなったと。夫ジャクソン・バークが1975年に亡くなったので未亡人であったと。彼女の膨大な日本美術コレクションは2006年に事前に発表した通り、彼女の死後にニューヨークのメトロポリタン美術館とミネアポリス美術館に分割された。2015年3月16日に両館が共同でそれぞれの遺贈内容を発表しているというわけです。バークさんはすごい日本好きらしいんです。勲章とかも取られているぐらいですけども、海外の民間団体が所蔵する日本美術館の中で最も重要なコレクションである、バークコレクションというのは、メアリー・グリックス・バークは1975年にニューヨークのメトロポリタン美術館でバークコレクションを初めて一般に公開した。で、1985年には東京国立博物館でも同コレクションの展覧会が開催されて、当時は海外の日本美術の個人コレクションを展示する唯一の機会。またバークさんはニューヨークコロンビアの村瀬美恵子の大学院教育プログラムの熱心な講演者であったことから、コレクションを学生にも公開していると。多くの学生が研究資金を得たり日本へ留学する機会を得たりしていると。バークさんが美智子様とお猿様とバッチリ一緒に写っていると。この辺の秘密結社のような財団の幹部、どういうことなのかなと、どこなのかなっていうのはまた深掘りしてですね、当てがついたらまた動画にしようかなと思いますよ。天皇皇后両陛下が創立110周年記念式典に出席されたことのある日米交流団体の幹部も招待リストに入ってるんじゃないでしょうかと。少なくともバーク財団はメットに絶大な力を及ぼしてると思うんですよね。メットであったりミネアポリスにこのメアリー・バークが集めたお宝を寄贈してるわけですから、財団力持ちますよねって。こういう品々ですよ。すごい品々ですよね。これ莫大な金がかかってるのは間違いない。それはまあお金だけで解決するんだったらあれですけども、お金もそうですけど、コネクションっていうのが必要なんじゃないのかなと思うわけです。メアリー・バークさんはクリントン夫妻の招待されるほど大物、しかも美智子様と挨拶される大物なんでしょう。こういう財団も怪しいんじゃないのかなと。つながりですけども、まあ、美智子様と繋がってきちゃうと。考えている計画としては、日本工芸会の総裁に佳子様がなられてますけども、で昔眞子さんをやったわけです。まあ、その辺の眞子さんのコネクションを利用してですね、日本美術品の収集に役立てようとしてたりとか、眞子が欲しい要因なんでしょう。メットもなかなか汚いことをするなと、まあ、そのように思いましたね。村瀬美智子さんは、コロンビア大学美術史の考古学部教授であって、メトロポリタンの美術館の東洋部日本美術特別顧問などを歴任されている。結構お年ですよね。97とかありますけど、98歳とかでしょ。まだご存命らしいです。まあ以上です。それでは皆様、今週に近しさお疲れ様でした。ありがとうございました。バイバイ。